画面の前の鉄道が大好きな良い子のみんな、こんにちは。鉄道調査員クロフォードです。2020年11月引退が近いと言われているキハ 1% 系ディーゼル特急、特急大雪の見送り撮影を記録したものでございます。昭和60年代から走り続けてきた 1% 系のボディはもう満身創痍といった感じ。老体に鞭打ちながら最後の活躍をしております。あとどのくらいこの走行シーンが見られるんでしょうか。最後まで応援していきたいと思います。まだまだ走り続けていてほしいんですけどね。これが特急大雪のイラスト入りのヘッドマークで、雪をかぶった白くなった山がイラストで表現されている。現在は LED などで表示されるヘッドマークが多くなっているため、こういった幕にイラストで書かれているマークは貴重なものになってきた。そしてこれがジョージアエメラルドマウンテンブレンドの缶コーヒーのパッケージ。そしてこれが特急大雪のヘッドマークである。そしてまたこれがジョージアエメラルドマウンテンブレンドの缶コーヒーのパッケージである。これはまさかもしや、お分かりいただけただろうか。特急大雪のヘッドマークとジョージアエメラルドマウンテンのパッケージはとてもよく似ているということが、だからどうした、はい、茶番失礼いたしました。木の城大雪、頭にカメラを乗せた不思議なにゃんこがやってきた。その名はカメラ猫。今日も仲間たちと一緒に素敵な景色を求めてお出かけ。どんな写真が撮れるかな。カメラ猫と仲間たちの素敵なイラストは友人のツイッターアカウントで好評発信中。スズリでグッズも販売中。みんな見てね。鉄道調査員クロフォードチャンネル。さて皆さん、今回の頑張れキハ 1% 特急大雪旭川発車、見ていただいていかがでしたか。エンディングではこれまで走ってきたキハ 1% 系ディーゼル特急の様々なバリエーションやカラーパターンなどをお見せしながらお別れとさせていただきます。もしよろしかったらコメント欄に感想とかキハ 1% 系の思い出とか今回もたくさん書いていただけると嬉しいです。少しずつ私もコメント返信をしていきますので、いろんなお話しませんか。また今回の動画が面白かったという方はぜひチャンネル登録や高評価をしていただけると次の動画を作る励みとなりますので、よろしくお願いいたします。昭和50年代60年代から製造が始まり、我々北海道民の生活の足として、そして全国から来ていただける観光客の皆さんの、ね、楽しい旅をね演出してくれたキハ 1% 系、さまざまなバリエーション、形、色、座席とか窓とかみんな違うっていうのがね、こう乗り比べたり見比べたりするのが本当に楽しかったんですが、新型特急車両の登場などで老朽化で次々に世代交代して引退していくのはね寂しかったです。この旭山動物園号もすごく人気あったんですけど、やっぱりこう多くの方に惜しまれながら引退となりました。
マクドナルドのハッピーセットのおもちゃにもなったんですよね。でもその本物を今の子たちに見せてあげられないのが残念です。このニセコエクスプレスは引退してしまったんですが、ニセコ町に行けば先頭車1両が保存されているのを見ることができます。国鉄時代から様々なリゾート特急が作られていましたが、現在でも残っているのはこのキハ 1% 5200万台ノースレインボーエクスプレスのみとなりました。この虹色の車両が見られるのもあとわずからと言われております。キハ261系5000万台浜名瀬編成やラベンダー編成への交代が決まっているからです。こちらのクリスタルエクスプレスもね、2階建て車両とか、前の大きなフロントガラスとかね、すごかったんですけどね、解体されてしまいました。特急大雪っていうのも本来はオホーツク札幌網走間のものだったんですけれどもね、 1% 3系の老朽化などで旭川網走間に短縮されたものでした。急行列車の名前が復活したっていう点では良かったんですけどね、経営の厳しさが伺えました。ではここまでのご視聴ありがとうございました。最後まで頑張れキハ 1%。 次回も一緒に現地調査しよう。鉄道調査員クロフォードでした。